俺の名前は鈴木陽平。俺は20歳の時にヤクザとして働き始めた。だが、23歳の時からヤクザとしてもっと磨きをかけるため、祖父の下で修行を積むことに。こうして2年が経過し、俺は久々に組へと戻ってきた。2年ぶりに戻ると、見知らぬ組員に声をかけられる。お前、見ない顔だな。ずいぶん若そうだが。俺は鈴木陽平って言います。年齢は25歳です。じゃあ、俺の5歳年下ってことか。俺は田辺だ。この組には1年前に入ったばかりだが、近いうちに幹部になる予定なんだよ。そうなんですね。じゃあ、俺の先輩ってことですか。そういうことだ。間違っても生意気な態度は取るんじゃねえぞ。わかりました。田辺という男は、いかつめでがたいもよく、喧嘩の強そうな見た目をしていた。俺が帰還したその日、組では飲み会が開かれることに。若い同年代のヤクザたちと飲んでいると、田辺が近づいてきた。お前ら、下っ端同士で飲んでてもつまらないだろ。あれが混ざってやるよ。田辺がやってくると、他の組員たちは少し嫌そうな顔をした。それでも田辺は上司だ。逆らうわけにもいかず、組員たちは気を使いながら田辺に接していた。お前らはいつまで経っても弱そうだな。ちゃんと俺が教えたトレーニングやってんのか？もちろん毎日実践してますよ。じゃあ才能がないってことか。そうかもしれないですね。俺らは田辺さんみたいに強くないので。そりゃ俺は近々幹部に抜擢される男なんだから、お前らより強いのは当たり前だろ。むしろ下っ端のお前らと一緒にされたら困るわ。すいません。田辺に見下されて、組員の中には腹を立てている者もいたが、みんな必死に怒りを抑えていた。すると田辺は隣にいる俺の肩に手を乗っけてくる。お前こんな体で大丈夫か？小柄ですけど、意外と筋肉はあるんですよ。何言ってんだよ。俺に比べたら大したことないだろうが。そうかもしれないですね。試しに俺と勝負でもしてみるか？いや、やっぱやめといてやるよ。下っ端のお前とじゃ勝負してもつまんねえだろうし。どうやら田辺は俺が新入りヤクザだと思い込んでいるようだ。お前はこの中で一番の下っ端だろ？ヤクザのことも何もわかんないんじゃないのか？これでも、こっちの世界のことはよく知ってるつもりですよ。何言ってんだよ。お前はまだ組に来たばっかだろ？それに俺はヤクザになる前から喧嘩の強いやつだって評判だったんだぜ。そんでうちの組で働かないかって声をかけてもらったんだ。田辺は誇らしげに語っているが、真実はわからない。だが気持ちよく話していたので、俺は時々相槌を打ちながら聞いていた。どうやら田辺は酒が入ると気が大きくなるタイプらしい。酔っ払った田辺は新人たちにあれこれと命令し始めた。俺の酒が切れてんだぞ。酒がなくなる前に店員に注文を入れろ。すみません。すぐにビールを注文してきますね。バカ言うな。ビールじゃなくてレモンサワーだ。俺はビールの次はレモンサワーって決めてんだよ。わかりました。すぐにお願いしてきます。おい、そこの新入り。アイスが食いたくなったから買ってこい。これからですか？当たり前だろ。これは先輩命令だ。すぐに行ってこい。俺が行きましょうか？俺はこいつに命令してんだよ。お前は俺の相手をしろ。そう言って田辺は俺に腕を組んでくる。田辺に命令された組員は面白くなさそうな顔をしながらも買い出しに向かった。お前はどんなヤクザになりたいんだ？そうですね。やっぱり強いヤクザですかね。でもお前、あんまり強そうには見えねえな。喧嘩とかもしたことねえんだろ。そんなことはないですよ。まあでも、自分から喧嘩を売るようなことはしないですね。あれは厨房の頃から周りから恐れられてたんだぜ。地元ではそこそこ有名なヤンキーだったんだ。得意げに語り始める田辺に、その場にいた組員たちは、また始まったと言わんばかりの顔をしている。
きっと彼らは田辺から同じような話を何度も聞かされているのだろう。ちなみにその場にいた組員たちはみんな俺が離れている間に入った新入りヤクザたちだ。みんな20代前半の若いヤクザ。彼らも田辺と同じく俺のことは知らない。きっと自分たちと同じ新入りだと思っていることだろう。それからしばらくの間、田辺の自慢話は続いた。お前らのことはこれから俺が徹底的に教育してやるからな。早速明日からお前は俺の下で働け。わかったな？わかりました。明日からよろしくお願いします。この翌日、俺は朝の6時前に叩き起こされた。いつまで寝てんだ。早く起きろ。もう朝ですか？何もたもたしてんのよ。後輩は先輩より先に起きてるもんだろうが。すみません。昨日は飲みすぎたもんで、頭痛いな。あんなの大した量じゃないだろ。準備があるからすぐに来い。準備ですか？というか、朝礼って7時からじゃありませんでした？まだだいぶ早いと思うんですけど。お前ら下っ端ヤクザは朝礼の前に俺とミーティングをするんだよ。どんなことを話し合うんですか？それは向こうに行ってからわかる。とにかく来い。俺は言われるがままに田辺の後についてゆく。そのミーティングは仕事には関係のない実にどうでもいい内容だった。他の組員たちも眠そうにしている。だがみんな先輩に逆らうこともできず、仕方なくうんうんと話を聞いていた。その後組の朝礼も終わり、再び俺は田辺に呼び出される。おい新入り、まずは運転手からだ。運転手ですか？新入りは運転手から始めるって決まってるんだ。お前は今日一日俺の足になれ。すぐに駐車場に行って車を取ってこい。わかりました。俺は命令に従い外の駐車場へと向かった。田辺からは鍵を渡されていたが、車は複数あり、どの車なのかわからない。すると後から駐車場に組の幹部がやってきたので聞いてみることにした。すいません、車はどれですか？田辺さんから車を持ってこいって言われたんですけど、どの車かわからなくて。どうして翔平さんが鍵なんか持ってるんですか？運転は下っ端の仕事じゃないですか。いや、田辺さんに頼まれて、先輩の命令にはちゃんと従わないといけませんからね。俺がそう答えると、なぜか幹部の組員はガクガクと震え始めた。翔平さんは車なんか出さなくていいですよ。もし運転する必要があるなら俺が代わりますし。いやいや、俺が田辺さんに頼まれたんで、そういうわけにはいきませんよ。鍵はこれなんですけど、どの車ですかね？車はこれですが。幹部は目の前にある黒い車を指さす。ありがとうございます。でもちょっと待ってください。すると幹部は焦りながら俺を引き止める。はい？さっき田辺に頼まれたっておっしゃってましたよね。はい。これからは田辺さんが俺の指導をしてくれるって言ってくれてるんです。俺がはっきりと答えると幹部は顔をしかめた。はあ？どうして田辺が？翔平さん、田辺の言うことなんか従う必要ないですよ。田辺には俺から言っておきますから。田辺はどこにいるんですか？多分事務所の前で待ってると思います。ったくあの野郎、翔平さんに命令なんかしやがって。それから俺たちは田辺が待っている事務所の前に向かうことに。最初に俺が姿を見せると田辺は苛立ちを見せる。お前、車を持ってこいって言ったろ。何やってたんだよ。それはこっちのセリフだ。お前こそ翔平さんに何生意気に命令なんかしてんだよ。俺の背後から幹部が姿を見せると田辺は一気に青ざめる。田辺は自分よりも下の人間には横柄な態度をとっているが、目上の人間にはでかい態度を取れない奴らしい。鋭い目つきで幹部が睨みつけると田辺は急におとなしくなった。お前、翔平さんに運転させようとしたみてえだな。いつからお前はそんなに偉くなったんだ？いや、後輩を指導するのは先輩の仕事だと思ったんで。お前が先輩？
翔平さんは組長の息子さんなんだぞ。それに組にいる期間だってお前より長いんだよ。むしろ後輩はお前の方だ。まさか田辺は俺が組長の息子だとは思わなかったのだろう。事実を知った田辺はさらに青ざめた顔をする。俺が組長の息子であることは他の新入りヤクザにも話していなかった。あえて話す必要もないと思ったからだ。すると少し考え込んだ後、ある疑問を口にする。でも、待ってください。新入り、じゃなくて、翔平さんはここ最近までうちの組にいませんでしたよね。実は俺、2年前から親父の指示で祖父のところで修行をしていたんですよ。ちなみに祖父っていうのは鈴木組の会長のことです。祖父は道場をやっているので、そこで日々鍛錬をしながらヤクザの道について色々と教えてもらってたんです。それで俺は翔平さんのことを知らなかったんですね。でも、組長の息子さんが戻ってくるってことは、お前にもちゃんと話したよな。まさか俺の話を聞いていなかったのか。すみません。聞き逃していたようです。田辺が小さな声で答えると、幹部は大きなため息をつく。お前は後輩に偉そうな態度をとっておきながら、自分はまともに話も聞けねえんだもんな。すいませんでした。以後注意いたします。さっきまでの横柄な態度とは変わって、田辺はすっかり小さくなっている。田辺は何度も幹部に頭を下げるものの、幹部は苦い表情をしたままだ。お前、まだ新入りのくせに随分と偉そうな態度取ってるみたいだな。いや、そんなことは。俺らみたいな上司にはペコペコしてるくせに、後輩には好き勝手振る舞ってんだろ。お前のことは耳に入ってんだよ。お前、リーダー気取りで後輩集めて自分語りを始めたり、喧嘩ふっかけて後輩から金を巻き上げたりもしてるんだってな。誰がそんなことしろって言った？いや、これも教育の一環かと思いまして。そもそも俺らは、お前に後輩の指導なんか頼んでねえよな。勝手に出しゃばって余計なこと吹き込まれるのは困るんだが。すみません。これからは態度を改めますんで。いや、翔平さんを巻き込んだ以上、組長にも報告しねえとな。すぐに組長のとこに行くぞ。そのまま田辺は幹部に首根っこをつかまれ、組長室へと連れて行かれる。俺も一緒についていくことにした。組長、お忙しいところすみません。翔平までどうしたんだ？すると幹部は田辺の俺に対する態度や後輩に対して横柄な振る舞いばかりしていたことを細かく説明。父は幹部の話を黙って聞いていた。幹部が話し終えると、父はゆっくりと立ち上がり、田辺の方へと近づいてゆく。翔平に生意気な態度を取ったのは、まあ許してやろう。きっとこいつもそこまで気にしてないだろうしな。ありがとうございます。でも、後輩から金を巻き上げてるってのは見逃せねえな。一体いくら巻き上げたんだ？そうですね。正直に言え。嘘をついたら承知しねえぞ。後輩からは合計で50万ほどでしょうか。俺は田辺の言葉にふと疑問を感じる。後輩からはってことは別の人たちからもお金を巻き上げてたんですか？俺が疑問を投げかけると田辺は動揺し始める。その様子じゃ他の人間からも巻き上げてんだな。いや、嘘なんかついたらどうなるか分かってるよな。ここで指を詰めてもらうことになるぞ。父が低い声で田辺を脅すと、彼は静かに真実を語り始めた。田辺は後輩ヤクザだけではなく、一般人からも因縁をつけて金を騙し取っていたらしい。うちの組では仇に手を出すのはご法度だ。父の顔はかなり引きつっていた。お前は組の掟を忘れちまったのか？もちろん忘れてません。だったらなんで約束を破った？その時は気が大きくなってしまいまして。お前にはしっかりと罰を与えねえといけねえな。父は田辺を睨みつけながら低い声で言い放つ。罰という言葉に田辺はすっかり怯えている。
願いします。どうか命だけは勘弁してくれませんか。さすがに命を奪ったりはしねえよ。お前にはこれからもたっぷり働いてもらわねえと困るからな。父の言葉に田辺は安堵の表情を浮かべる。おい、安心するのはまだ早いぞ。命は奪わねえって言っても、罰を与えることには変わりはねえんだからな。何をすればよろしいのでしょうか。田辺は上目遣いで恐る恐る尋ねる。父は数秒ほど黙り込む。罰金500万だ。500万？お前は罰金500万を払い切るまで、うちの下っ端こき使いとして働け。一括ですぐ用意できるって言うんだったら、こき使いとして働かなくても構わないぞ。金はあるのか？ありません。じゃあ500万払うまで、こき使いってことで頼んだぞ。父は田辺の肩をポンと叩く。田辺の顔は絶望に満ちていた。早速、今日からこき使いとして働いてもらおうか。こいつの世話はお前に頼んだわ。わかりました。おい、田辺立て。幹部に命令され、田辺はゆっくりと立ち上がる。すると幹部は田辺の尻を思い切り蹴った。もっと素早く動け。すみません。相当痛かったのか、田辺は涙目になっている。そのまま田辺は幹部に連れて行かれ、組長室を去っていった。彼らが出て行き、父と二人きりになる。お前、自分が俺の息子だってことを言わなかったんだな。自分から親父の息子だっていうのも、親父の威厳にすがってるような感じがしてダサいかなって思って。なるほどな。お前らしい理由だ。それに、組長の息子だからって、俺が偉いわけでもないだろ。親父に認めてもらえる強いヤクザにならねえと意味ねえからな。すると父は嬉しそうにふっと笑みを浮かべた。このまま引き続き頼んだぞ。はい。その後、俺は父の指示を仰いで別の業務に取り掛かった。この日を境に、田辺は下っ端ヤクザとして他の組員たちから使い回されるように。今までやりたい放題だった田辺を助けてくれる組員は誰一人としていなかった。おい田辺、事務所の掃除は済んでるのか？もちろんやってあるよな。はい、掃除は昨日やりましたけど。バカ言うな。掃除は毎日やれって言ってるだろ。やってねえんだったら今からやれ。でも、もう就業時間は終わってますし。んなこと関係ねえんだよ。これは先輩命令だ。とっととやれ。幹部に命令された田辺は若いヤクザの方を見て助けを求めていたが、彼らからは無視されていた。その後も幹部や他の組員たちから存在に扱われていた田辺だったが、急に姿を消してしまう。どうやら日々の生活に耐えられず逃げ出してしまったようだ。ったく、あいつどこに行ったんだよ。仕事はたくさんあるってのに、こき使いがいねえと仕事が回んねえだろ。しかもあいつ、組の金を持っていきやがって。でも10万じゃ大して遠くにも行けないんじゃないですかね。そうですよね。何が何でも見つけましょう。鈴木組の組員で手分けして探したものの、田辺は一向に見つからなかった。もしかしたら海外にでも逃走してしまったのだろうか。組内ではそんな声も出ていた。だが数ヶ月が経った頃、街を歩いていると突然背後から声をかけられる。翔平さん。聞き覚えのある声に振り返ると、そこには田辺の姿があった。数ヶ月ぶりに見る田辺は最後に見た時よりもすっかり顔色も良くなっている。ガタイもさらに良くなったように見えた。田辺さん、ずっと探してたんですよ。どこにいたんですか？すみません。でも鈴木組の人には言わないでほしいんです。でも、俺翔平さんにずっと謝りたくて。すると田辺はその場で深々と頭を下げてきた。翔平さん、あの時は何も知らず生意気な態度をとってしまってすみませんでした。じゃあちょっと、こんなところじゃ目立ちますし、やめてくださいよ。それに俺は気にしてないんで大丈夫ですよ。
俺が頭を上げるように促すと、田辺はゆっくりと顔を上げる。すると今度は俺の腕を掴んできた。どうしたんですか？実はどうしても話したいことがあるんです。ここじゃあれですし、場所を移動して話しませんか？話？まあ別にいいですけど。ありがとうございます。近くに俺の行きつけのバーがあるんで、そこでもいいですか？わかりました。もしかしたら深刻な悩みでも抱えているのかもしれないと思い、放っておけない自分もいた。だが、バーに到着した途端、すぐに俺は自分がはめられたことに気づく。やっぱお前、頭ん中お花畑のアホなんだな。バーに着くなり、スーツの男たちが出てきて、俺は彼らに襲われた。大した怪我は負わなかったものの、男たちによって取り押さえられてしまう。田辺さん、俺のこと騙したんですか？騙される方が悪いんだよ。俺に何するつもりなんですか？まず手始めに、お前のことを消そうと思ってな。雑魚から順に消そうと思ってる。まさか、鈴木組を潰そうとしてるんですか？当たり前だろ。あいつらは俺をまるで奴隷のように扱ってきたんだぞ。そんな奴らのことは許せるわけねえだろ。あいつらのせいで、俺のプライドはズッタズタにされたんだからな。でも、それは田辺さんが悪いんじゃないですか？ダメだ！すると、田辺は俺のおでこに拳をぶつけてくる。また、田辺の周りにいる男たちは、どこか見覚えがあった。あんたたちは誰なんだ？あんたらは田辺さんに雇われたのか？俺らは神道組だ。鈴木組にはよく世話になってるよな。神道組はこの辺りで鈴木組の次に勢力のある組織だ。彼らは鈴木組をかなり敵対視している。神道組の組員には何度か鈴木組の組員も襲撃にあったことがあった。お前らは俺を消そうとしてるのか？そうだって言ってるだろ。鈴木組のことがずっと邪魔だって思ってたからな。まず手始めにお前を消してから鈴木組に襲撃に行くつもりだ。もちろん他の奴らも呼んでな。田辺さんも鈴木組をぶっ潰すつもりなんですか？当たり前だろ。あんなクズしかいねえヤクザなんか消えちまった方がいいからな。あの組をぶっ潰して俺が新しく組織を立ち上げんだよ。そこでトップになってやる。そうですか。でしたら仕方ありませんね。俺は目の前にいる田辺を睨みつけた。なんだよその顔は。裏切り者は絶対に許さない。まずは俺と勝負しろ。するとその場にいる男たちはゲラゲラと笑い始めた。何がおかしいんだ？お前は一人なんだぞ。10対1でどうやって勝負するって言うんだよ。しかもここにいる奴らは全員腕っぷしのいいヤクザだぞ。お前一人でどうにかできる相手じゃねえだろ。大丈夫です。じいちゃんから色々と教えてもらいましたから、今の俺だったら余裕で勝てるはずです。はあ、だったら勝負してやっても構わねえけど、間違って息の根を止めちまったらごめんな。田辺と神道組の組員たちは余裕の笑みを浮かべている。こんな若造が自分たちに勝てるとは思っていないのだろう。だが俺が絶対に負けない自信があった。どっからでもかかってこい。お前らのことなんか秒で倒してやる。俺が彼らを睨みつけながら言い放つと、男たちは武器を持って襲いかかってきた。だが男たちは武器を持っているだけで腕は大したことはない。すぐに男たちから武器を取り上げ、田辺以外の男は全員ぶっ倒してやった。あとは田辺だけだ。田辺さん、まさか自分だけ逃げるつもりじゃないですよね。またそうやって逃げるんですか？逃げてばっかじゃダサいですよ。俺が挑発すると田辺はムッとした顔をする。すると田辺は近くにあった武器を持って襲いかかってきた。だが田辺も秒で俺に倒されてしまう。あんなに偉そうにしてたのに田辺さんって大したことないんですね。後輩も言ってましたよ。あいつは実力もないくせに口ばっかりは達者だって。あんなダサい先輩には絶対になりたくないとも言ってました。俺も同感ですね。あなたのような
平気で仲間を裏切るような弱いクズヤクザには絶対になりたくないです。くそ、なんでお前にそんなこと言われなきゃいけねえんだよ。悔しそうな表情を浮かべる田辺だったが、もう体力の限界だったのだろう。俺に襲いかかってくることはなかった。それからすぐに俺は父に連絡。父は幹部を連れてきてくれることになった。それから20分ほどして、父と幹部がやってくる。お前、鈴木組を消そうとしてたんだってな。父は鋭い目つきで田辺に言い放つ。あまりの迫力に田辺は体を震わせていた。違います。ちょっとふざけただけで。そんな言い訳が通用すると思ってんのか。お前のことは絶対許さねえ。鈴木組の反逆者として処分する。もちろん田辺に協力したお前らもな。その場で倒れ込んでいる男たちにも言い放った。男たちも父にはかなわないと思っているのか、すっかり黙り込んでいる。処分って何をさせられるんですか。まさかここで消すとかじゃないですよね。お前らには金になってもらうんだよ。まさか。安心しろ。海外で一生働いてもらうだけだから。海外？俺の知り合いで工場を経営してる奴がいるんだ。お前らはそこで一生働け。もちろんお前らの取り分はない。お前らが働いた分の給料は俺らがもらう。待ってください。そしたら俺らはどうやって生きてけって言うんですか。さすがに住む場所はあるから安心しろ。まあ虫ばっか湧いてて超汚えところだけどな。お前らにはぴったりだろ。父の知り合いが経営している工場では危険な作業をさせられる。肉体労働ではあるが、そのせいで命を落とした者もいるらしい。過去に鈴木組からも何人か工場に送られたが、現在も生きているのかは不明だ。組長、翔平さんを騙して消そうとしたことは謝ります。組を消そうとしたっていうのは別に本気じゃなかったんですよ。じゃあ翔平が嘘をついてるっていうのか。お前は俺の息子を嘘つき呼ばわりしてるってことか。あ？父は田辺の耳元で叫ぶ。その後、田辺と男たちは父に許しを求めていたが、当然許してもらえることもなく、そのまま車に乗せられ、翌日には海外に送られた。もう二度と田辺とは会うことはないだろう。それから数日経った頃、俺は父に呼び出される。田辺らは無事に向こうに着いたみたいだ。たっぷりあいつらから金を絞り取ってやらねえとな。俺の息子を消そうとしたんだから。やっぱ父さんはやることが怖いよ。当たり前だろ。俺はヤクザなんだから。お前もこんなんでビビってたらやっていけねえぞ。確かにそうだね。それで、話がしたいって言ってたけど、何の話？俺が尋ねると、父は珍しく笑顔を見せてきた。お前、強くなったんだな。ヤクザ10人を一人で倒すなんてなかなかできねえぞ。神道組のヤクザは頭は弱いが喧嘩だけは強いからな。お前、頑張ったよ。じいちゃんに勝負は頭も使ってやれって散々教わったからかな。それが役に立ったのかも。父はめったに褒めない人だ。ヤクザの道で働き始めてから父に褒めてもらえたのはこの時が初めてだったかもしれない。なんだか俺は胸が熱くなった。俺はいずれお前に鈴木組を任せようと思ってる。俺がくたばるまでにもっと強くなっておくんだぞ。え、俺が組長？そうだよ。俺はお前を組長にするために親父のとこに修行にも行かせたんだ。親父の修行はかなり厳しかっただろう。まあ、何回も逃げ出したくなったよ。俺が本音を打ち明けると、父はふっと笑みを浮かべる。親父の地獄並みの修行に耐えられたんだから、お前は大丈夫だ。これからも期待してるからな。父は俺の肩をポンと叩いた。父の広い背中を見て、俺も父や祖父のように強くてたくましいヤクザになろうと誓った。これからももっともっと精進していきたい。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。